たい食べたい行き台湾、台台台台台湾だ。見たい食べたい行き台湾、台湾台湾台湾だ。エキゾチックで緑あふれるお芋の形の島、フルーツいっぱい優しさいっぱい、南の癒しの島。見たい食べたい行き台湾、台台台台台湾だ。見たい食べたい行き台湾、台湾台湾台湾だ。魅惑ワクワクグルメパクパクお芋の形の島、歴史がいっぱい友達いっぱい、一番身近な島。夜市、温泉、エステにスイーツだって楽しめちゃう世界の宝よ。名所、旧跡、大自然、古都を巡ってタイムトラベルに出かけよう。新幹線でひとっ飛び。見たい食べたい行き台湾、台台台台台湾だ。見たい食べたい行き台湾、台湾台湾台湾だ。仲良くしてね、手をつないでずっと一緒にい台湾だ。仲良くしてね、手をつないでずっと一緒にい台湾だ。見たい食べたい行き台湾、台台台台台湾だ。見たい食べたい行き台湾、台湾台湾台湾だ。